何してんの？見りゃ分かんだろ。あのさ、そっち行っていい？楓さん、明日出てくんだって。千秋さんに行った方がいいのか迷ってて。別にいいんじゃねえの。お前も見てたろ。もう楓に何を言われても信用できない。二度と俺の前に現れないでくれ。言うだけ無駄。じゃあ私千秋さんと花火大会行ってもいいんだよね。相談してよかった。なんかすっきりした。ほっとしたらなんか緊張してきちゃったな。明日さ、本当に千秋さんと花火大会行くんだね。あ、そうだ、実はさ、思い切って買っちゃったんだよね、浴衣。木村さんにアドバイスもらってさ。どう？好きな人がいるってこんなに楽しいんだね。いつまでいんの？そんな話聞きたくねえんだけど。お前が花火行く話とか興味ねえから。つかお前の浴衣姿なんて誰も見たくねえんだよ。キャラ考えろ。いい歳して浮かれてバカじゃねえの。なんでそんな言い方すんの？さっさと出てけよ、邪魔。言われなくたって出てきますよ。私だってね、明日のためにパックとか準備とかいろいろ忙しいんだから。お邪魔しました。うちで料理してるなんて。うん。あ、実技試験今日だっけ？ああ、まあ。てか出かけなくていいの？今から行くとこ。あ、もしかして今日告っちゃう感じ？さあ、じゃあね。もし振られたら、俺と付き合おうよ。はい、バカなこと言ってないで早く風花ちゃんと仲直りしな。俺は本気なのに。じゃあ行ってきます。行ってらっしゃい。じゃあねばーい。試験頑張ってね。うん。彼氏とデートですか？彼氏じゃないんですけど、一応デートかな。だっ
ったらもっと可愛くしなくちゃ。このままだとちょっと地味よね。そうですか。地味よ、地味地味。例えばね、そうね、これ、これをつけるとほら、可愛くなっちゃった。あ、ちょっと女の子っぽいものが柄じゃないっていうか。ダメよ、ダメダメ。え、だってこれからアモーレに会うんでしょ。いつもよりおしゃれしなくちゃ。今日は特別な日なんですよね。そうですよね。じゃあこれお願いします。ありがとうございます。告白するなら花火の前がおすすめですよ。どうしてですか。決まってるじゃないですか。好きな人と見る花火も最高だけど、恋人と見る花火ももっと最高だからですよ。水上花火も綺麗ですよ。どうしてるかな。安し。知ってたんだね、私がボストン行ってなかったこと。去年たまたま東京で見かけて。黙っててくれたんだ。別に。別に私のためじゃない。分かってるよ、千秋のためだって。いい兄弟だね。羨ましいな。元気でね。お待たせ。今撮りました。可愛かったからね。え、浴衣似合うね。ありがとうございます。行こう。Misaki。え？ハマグリだよ。千秋さん。それ前見てます。あ、うまっ。うん、うまっ。いただきます。わかんない。千秋さん。写真撮ろうか。はい。何やってるんですか。まもなく花火の打ち上げを開始いたします。これより会場は一層混雑いたしますので、どうした？お子様から目を離さないようにお願いいたします。別に何もないです。今頃楽しんでっかな、美咲ちゃんと兄ちゃん。さあな、どうする。付き合うことになって帰ってきたらどうもしねえ。あっそう。
が始まる前にお話ししたいことがあるんです。何？でもさ、冷静に考えると正直ちょっと気まずくね、カップルと一緒に暮らすの。彼方なんて店でも一緒じゃん、めんどくさくね？別に。あっそ、どうしたの？私、千秋さんのことが。お兄さん、こんにちは。で、なんだっけ？ちょっとここじゃ。まあもう着くから。あ、その前に飲み物買ってくるね。ちょっと待ってて。はい。君さ、楓の知り合いだよね。昨日の楓知らない？なんか連絡つかなくてさ。なんか今夜この町を出てくって言ってましたけど。は？マジで？え、どこに行くとか聞いてない？さあ。マジか、あのクソ女、最悪だわ。あれだ、お友達なのに行き先知らされてないんですか？え？友達？違うんですか？違うよ。俺と楓はもっと深い関係。昔よく家族で行ってた場所でさ、すっげーよく見えんの、花火。岬？え？あ、はい。もう着くからね。はい。すいません、今日休みなんですけど。帰ってきてない？来てないですけど。んだよ、ここにもいねえのかよ。あの人なら今日出てくって。知ってる。さっき団子頭の姉ちゃんに聞いた。千秋くんに会いに寄るかなと思ったんだけどな。やっぱいねえか。あんた、あの人何なんすか？なんかみんな俺に興味津々なんだよな。は？そんな気になる？俺のこと。じゃあいいこと教えてくっか。着いたよ。静かでいいでしょ。まあちょっと遠かったけどね。そうですね。正直だな。すいません。まあそんな正直なところが美咲のいいとこだけどね。で、話って？正直なんかじゃないんです。ん？私、千秋さんが一緒に花火行こうって言ってくれた時、すごく嬉しかったんです。その日から今日が来るのが楽しみで楽しみで、毎日ワクワクして夜も眠れないくらい楽しみで。
行ったら今日が終わっちゃう気がして。何を？楓さん、今夜この町出るんです。さっき楓さんのお兄さんに会いました。聞いたんです、本当のこと。楓さん、千秋さんと別れてから仕方なくクラブで働き始めたんです、お兄さんの借金返すために。お兄さん、千秋さんからもお金借りようとしてたみたいで、だから楓さん留学するって嘘ついて千秋さんから離れたんです、迷惑かけないように。全部千秋さんのためだったんです。やっと借金返し終わって楓さん、千秋さんとやり直そうと思って戻ってきたんです。でもまたお兄さんが現れて、だから楓さん今夜街を出るんです、今回も千秋さんのために。楓さんのところへ行ってあげてください。私のことは気にしないで大丈夫ですから。でもなんか東京の友達がこっち来てるみたいで、一緒に花火見ようって。私も久しぶりに会いたいんで、あ、ここで見てもいいですか？だから大丈夫です、行ってください。友達からです。もしもし。うん、分かった。なんかすっごいいい場所を教えてもらってさ。うん、連絡するからさ。ごめん。時間